んにちは、こんばんは、よろしくちゃいむちゃです。コーヒートークエピソード2始めていきます。今日は10日目ですね。誰が来るんだろうね、今日。レイチェルとレイチェルのお父さんは来そうだよね。そろそろレイチェル最近全然見てないし、フレイヤちゃんが見たいんだよね。フレイヤちゃんそろそろ来るんじゃないかな。あとレオナさんとルーカスか。でもマートルとかね。マートルとアクアちゃんとレイチェルパパ、フレイヤさん予想してやっていきます。じゃあスタート。9月28日お店オープン。今日の一面はノームとドワーフを混同する最新画像認識技術。ノームとドワーフって何が違うんだろうね。ロボットが授ける珠玉のアドバイス。次、燃え尽きないエルフの生き方。はい、じゃあ見せきます。最初からお客さん来ましたね。チリンチリン言ってたね。誰だろう。いらっしゃいませ。ジョルジだ。早速予想外れた。こんばんは、ジョルジ巡査。ようみちゃん、調子はどうだい？ちょっと調子悪そうだね。巡査？おっといけねえ。すまなかった。ちょいと別のことを考えててよ。構わないさ。仕事のことかい？それ以外ねえだろ。私でよければ話を聞こう。パンクマ捕まったのかな。持つべきものはと思ってな。実はマジで参ってんのさ、エミちゃん。どうしたんだい？まあ仕事でのゴタゴタはさておき、日に日に妙なことになっていくもんで、こいつは俺の手に負えねえ気がしてんのさ。例のパトロールの件かい？だな。ここ数日監視カメラの映像を調べてんだ。なるほど。それで守備は犯人が映ってたのかい？それが微妙でよ。ぼやっとした何かが2つ赤外線カメラに映ってはいた。そいつらが現場から走り去り、角を曲がって消えちまうところがな。ネズミや猫って可能性もあるが、そうなると俺が現場で耳にしたこととは辻褄が合わねえのさ。その足音とか笑い声とかよ。へへ。今思えばあれは忍び笑いみたいだったぜ。クスクスって感じのよ。忍び笑いか。獣人の可能性は？サイズ的にありえねえ。それに獣人だったらあんな足音は立てねえだろうしよ。なるほど。それで次はどうするんだい？考えがないわけじゃねえんだが、現状ではどれもぶっ飛んだ憶測に過ぎなくてよ。要は途方に暮れてんのさ。でもなんかそれを聞くとリオナさんが言ってたなんか亡霊説はあるよね。そのよう、エムちゃん。こないだリオナ城がでっけえ爆弾を落としたろ。あれからずっと妖精のことばっか考えちまうのさ。さっき亡霊って言ったけど、リオナさんみたいな、なんか亡くなっちゃったらその人の生きていた頃に関わった人の記憶から消えてしまう存在みたいなのが、亡霊みたいな、なんか姿の見えない幽霊みたいな形になっているみたいなことを言ってたよね、リオナさん。そういうことかな。へえ、妖精のことを調べてみたら、妖精ってのはいろんなタイプの超自然的存在をひっくるめた言葉でよ。そういうことなんだね。当時は自然の摂理に合致しない事象は全て妖精の仕業って呼ばれてたのさ。なるほど。そしたらバンシーも妖精の一員に数えられていたわけかい？
ヨナさんがねバンシーなんだけど、まあおそらくな。今はもう違うぜ。分類作業は今も続いているが、残っている種族はだいぶ減ってるからな。けどまあ当時は人知の及ばねえ知的種族は十頭一覧下に、合ってるかわからないけど読みますね。けどまあ当時は人知の及ばねえ知的種族は人造一覧下にそう呼ばれてたわけさ。でよ、その中にはもののけも含まれてたんだわ。もののけ？ああ、例えば幽霊なんかだ。幽霊？幽霊だよ。ふむ。うむってなんだよ。そんな顔せんでもいいじゃんか。かわいいねジョルジ。いやジョルジのこういう埴輪っぽい顔好きなんだよな。俺がふざけてるとでも思ってんのか？話がよく。やれやれだぜ、店長さんよ。霊なんて存在しねえ。よな？だってよ、霊がマジで存在するならだぜ。ああ、もうダメだダメだ。どうしてもあの木のことを考えちまう。ああ、なるほど。あの木のことか。これって取りつかれてんのかい？それはなくもない。ぐい。可能性はあるよね。だからライターいっぱい落としてんのかなジョルジ。なんかね、最近ライターよく落としたり不幸なこといっぱい続いてるって言ってたけど、そういうことかな。お前さんはなんでそんな冷静でいられんだ？まあそれはで慣れてるっていうかさ、この店にはいろんなお客さんがやってくる。時には地球の外からのね。例えでもなんでもなくてさ、そいつは言えてら。この店にいると俺の方が変わり者に思えてくるぜ。まあまあ、誰にでも弱みはあるものさ。確かにな。けどもし嫌でなければ、巡査が幽霊をそこまで怖がる理由を聞かせてくれるかい？へえ、そいつはお断りだぜ。長い話になるしよ。それにまだ話す気にもなれねえのさ。わかるよ。ただ俺が幽霊を恐れるのは実際に見たからってわけじゃねえ。ほう。思い込みの力ってのはすげえんだぜ、むちゃ。けどま、今話せるのはそこまでだ。それでも話してくれてよかった。これはまたなんか他の日に話されるんかな。でもよ、妙なもんだぜ。俺のじいさんはこの手のことが大好物でよ。うちの娘もそうさ。二人とも俺とは正反対だな。得体の知れねえもんに興味津々なのさ。いやー、俺だって興味はあるぜ。ただこちとら警官なもんでよ。得体の知らねえ何かってのは厄介事だと相場が決まってんのさ。確かにそうだろうな。俺のじいさんみたいな連中は何でもねえことにも意味を見つけてみせる。ちなみに褒めてんだぜ。例えばよ、日本に石庭っていうのがあるだろう。うちの娘なんかはあれを見て何が善っぽいか理解できちまうんだ。俺の方はさっぱりさ。いやー、なんかいい感じだなくらいは思ったりするぜ。だったらもう一息だよ。そうかい。けどよ、うちの娘とじいさんならきっと
そのことについて何時間でも話せちまうわけさ。じいさんを娘に会わせてやりたかったぜ。本当に残念だよ。仕方ねえさ。それで思い出したわ。俺のライターは見せたっけな。ああ、うちで何度も預かってるしね。へえ、そういやそうだったな。あれはもともとじいさんのもんでよ。戦争が終わった後で買ったのさ。じいさん曰く来るべき新時代を祝してな。いろんな意味だよ。そういう背景があったんだね。じいさんは足に一生治らねえ深手を負って名誉除隊となったのさ。そうなんだね。じいさんはあの頃以前の市役所の真向かいに暮らしててよ。誰が見たって遠くまで歩けねえからな。てなわけで軍の恩給なんかを受け取るには理想的な環境だったわけだ。確かに。でそこの通りなんだが、そのじいさんはおしゃべり好きでな。孤独に耐えられねえ性格に加えて殺風景な自分の部屋が嫌で仕方なかったんだ。だからたまに外へ出て自分家の前の露天商なんかとだべってたわけさ。ありとあらゆる種族がいたそうだぜ。みんなペットを飼っててよ。そんなわけでじいさんはいろいろとぶっ飛んだ話を知ってんだな。ああ、なるほど。物知りなんだね。それでだ、昨晩ふとその通りの名前を思い出してな。当ててみな。なんだと思う？いや、これはもうここまで来たら妖精の通りじゃないの？まさか。そうとボーン通りさ。当時は名前が違ったんで俺もすぐにはピンとこなかった。けどよ、じいさんの記録を調べてみたら裏が取れてな。つまり巡査のおじいさんが話してた露天商というのはそういうことだ。しかもだぜ、じいさんはそこでライターを買ったんだ。いやはや、それはすごい偶然だ。こいつがただの偶然だと思うかい？というと？おいおい M ちゃん、こいつがただの偶然であるわけねえだろう。俺に言わせりゃ何もかもができすぎてるんだよ。ふむ。これまでに起きたことを考えてみな。まずは俺のチームがパンクマを見つけ、俺んとこに事件が舞い込んできた。次に何台もある車の中からたまたま俺の車が襲われた。ああ。その頃から俺は運に見放されてよ。バグが割れたり、扇風機が壊れたり、黒猫が通りかかったり。俺の周りではこの1週間だけで一生分の妙なことが起きてんのさ。なるほど。それからあれよあれよという間に俺のチームが捜査を受け持つことになった。当然のごとく捜査の責任はこの俺だ。そんな折、あのバンシーのお嬢さんがこの店の客として現れ、思いもよらない話をぶちかました。死んだ木のことやら妖精市のことやらな。俺が決して思い出せなかった話をよ。なるほど。そうだよ、俺が毎回ライターを置き忘れていくのもそのせいじゃねえか。いやーね、そうかもね。ゆめちゃんもそう思うよ。無関係なわけねえんだ。全部つながってんのさ。なるほどね。じゃあ妖精のお導きとやらでジョルジがこういう目に遭ってるかもしれないってこと？確かに。そうやって順を追って整理すると間違いねえよ、Mちゃん。あの場所が俺を呼んでんのさ。こいつは俺の事件だ。けどよ、だとしたら人生をミスってな。
なんつうか俺は幽霊とかそういった話がでっきれいなのさ。あの手のことが本当だとしたらこれまでの自分の常識が覆っちまうじゃねえか。けど曖昧なことの取り扱いなら巡査にはお手の物かと思ったけど、超常現象が絡んでなきゃな。結局のところ今の科学では本物かどうか証明できねえ。幽霊さんの目的は何なんだ。俺らをぶっ殺そうっていうのか。連中は幸運を呼ぶのか、運気を下げてんのか。何が真実かなんて誰にもわからねえだろう。なんなら一日休みを取ってゆっくり疲れを取ってやろうかな。確かにね、ちょっと参っててこういうこと言ってる説はあるね。なんか言ったか。いや、なんでもないよ。そういえば先日別のお客さんからとあるドキュメンタリー映画を勧められてね。世界中の面白い飲み物がテーマなんだ。赤ちゃんが勧めてくれたやつかな。おなじみの一杯から過激なドリンクまでありとあらゆる飲み物を取り上げてる。地元で親しまれてる一杯もあれば本当に特別な一杯もあるんだ。その中にジョルジ巡査が気に入りそうな変わった飲み物があってね。そうなのかい。守護の力を持つ飲み物さ。コーヒー、蜂蜜、レモン、それといくつかの材料で作るんだ。へえ。けどよ、何から守ってくれんだ。悪運やら強運やらだよ。そいつを飲んだら多少は心が落ち着くんじゃないかな。なるほどな、承知したぜ。けどよ、Mちゃん、仮に俺がその取りつかれてるとしてもだ、そいつが悪霊とは限らねえだろう。違うのか。どうだろうね。ただ巡査のライターを貸してほしい。なんでよ。いやーね、この飲み物には火をつけるんだ。だから巡査のライターを使えば一杯の魔力がより高まるかと思ってね。その普通の火を使うよりはさ。はあ、一体どんな一杯が出てくんだかよ。まあいいや、店長さんを信じるぜ。そらよ。ジョルジ巡査のライター。なんだか妙な感じがする。これなんだか妙な感じがするって言ってるのってそういうことなんだね。そしたら俺にその覚えたての魔法のドリンクを作ってくれるか。はーい。なるほどね。なんかライターが妙な感じがするって言ってるのが、なんか不思議な力を持つライターだからそういう風に言ってんのかって気づいたら面白いね。コーヒーメニューは一つだけなんか出てないのよね。これなんじゃないかなと思う。なんて言ってたっけ。コーヒーとレモンと蜂蜜だっけ。蜂蜜レモンか。コーヒー蜂蜜レモン、コーヒー蜂蜜にレモン、これでいいのかな。ケイマーだ。すごい炎燃えてるね。いやー、このパターンは新しいね。光り物を出す。妙な感じがする。これも返してあげようか。いや、フリーモードでコーヒーメニューを全部出すときにケイマーダは出なかったんだよね。確かね、コーヒーと蜂蜜とレモンの組み合わせも試したんだけどケイマーダ出なかったので、10日目で出すようになってるんじゃないかなと思います。いや、これ美味しそうだな。ちょっとやってみたいな。これがレモンなのかな。青い炎だね。はい、じゃあ出します。おお、すげえや。これで魔除けになってくれるといいね。本当に燃えてんだな。巡査のための特別な一杯さ。だから他のお客さんには内緒で頼むよ。
了解だぜ。お待ちどうさま。おーっと気をつけて。おいおい M ちゃん、こいつはマジでとんでもねえぞ。飲んでも大丈夫なのかよ。正直私にもわからないけど、何かあったら責任は取るよ。はってたくよ、俺ってバカみてえじゃねえか。気を使わせちまってすまねえ M ちゃん。いやいや、とんでもない。わざわざ俺のためにこんなぶっ飛んだ飲み物まで作ってくれてよ。いや心配だよ君が。別にいいんだ、お客さんの力になりたいだけさ。オンできるぜ。やれやれ。これがチンピラ相手なら拳で話し合えば済むんだけどよ。お化けが相手じゃそうもいかね。そうだな、そんな弱腰じゃ話にならんな。あ、これは誰だ。ハイド？誰君？君誰？誰ですか？なんかコーヒートークでは珍しい感じのタイプの人だね、このキャラ。なんて言ってんだろう。裏の粘りと泥臭い努力をもってすれば幽霊だって捕まえられるさ。もっとも実際に泥まみれになった時は臭くて泣きたくなったかな。刑事さんかな。探偵？マックイーン、お前さんか。ようウィリアムス。マックイーンだって。久しぶりだな。マジか、本物かよ。今週は驚かされてばっかりだぜ。そっちへ移ろう。知り合いかい？まあな、俺の元飯友だ。飯友？飯友だ。私もお前さんみたいにさらっと飯友だったと言えたらいいんだが、あの件には触れたくない。未だに悪夢を見るんでね。わかるぜ。俺も生きては戻れねえと思ったからな。二人とも本当に運が良かった。マジでそうさ。今のところは何も聞かないでおこう。助かるよ。あのことは話したくないんでね。で、刑事さんがこの店に何の用だ。まさかコーヒーを飲みに来たんじゃねえよな。極秘の警察任務だよ。資料はまだ読んでないかな。だが私の話はいい。お前さんの超自然的問題について聞かせてくれ。そうかい。例をしょっぴく必要があるのか。いや、まあしょっぴくまでは言ってね。ただどうすればその手のことへの恐怖心を克服できんのか M ちゃんと話してただけでな。つまり例か。そんなところだ。俺は霊とかに弱いんだよ。すぐにビビっちまうんだ。例えばよ、先のブーン通りの一件でもちょいと腰を抜かしちまったしな。ああ、よく覚えてるよ。へえ、恐怖心ってのは厄介だぜ。放っておきゃそこから偏見や差別が生まれちまう。ああ、それはあるね。だからこそビビりに負けたくねえ。こうやって認めるのも辛いんだぜ。最も厄介な捜査とは別に己の真実を知ることだからな。霊絡みの事件と同じぐらい厄介さ。お前はどうやってんだ刑事さんよ。そういった事件ばかり任されてよ。俺だったら今頃頭の毛がこっそり抜け落ちちまってるぜ。そこは深く考えないようにしている。そしていざ考えてしまったら他に誰がやるんだと自問するんだ。答えは私しかいない。なるほどな。いいか、相手が死んでると思ったら負けだ。霊だって我々と変わらないのさ。一つ話をしよう。以前に呪われたアパートを捜査したことがあってな。そこの奥さんが言うには最近夫が亡くなったんだが、この世に未練があって旅立てないらしいんだ。全く空気の読めない霊だよ。とにかくまあ我々はアパートの中へ入って
レイを退治する必要があったわけさ。ところがそれに気づいた夫が地下室へ逃げ込みやがってな。専門的な話は割愛するが、レイを地下室や屋根裏から引きずり出すのは普段より骨が折れるんだ。アングル的にきついのさ。いやー、気持ちはわかるんだ。そこはもともと自分の家で遺品だって残ったままだ。そりゃまあ当人は辛いよな。だから私は夫を誘い出そうとゆっくり階段を降りていった。そしたら急にロマンチックな音楽が鳴り響き、地下室がまばゆい光で包まれたんだ。レイが幻覚を見せたんだよ。使い古されたってさ。気がつくと私はろくろの前に座り、そこへ夫が背後から迫ってきて、待ってくれ、昔そんな映画がなかったかい？あったかもな。以前に書でムービーナイトを開いた時、私は映画が始まる前に寝てしまったんだが、脳がストーリーを覚えていたらしい。そりゃあウケんぜ。あ、誰だろう。いらっしゃいませ。あら、あれ、警官2。あ、ジョルジと同じ服着てるからこの辺見回ってんのかな。あら、今日はそういう回なんだね。警官がたくさん来る回かな。どうも、マックイーン刑事、それと初めてお目にかかる皆さん、大切なお使いは済んだのか？済みました。ドゥーリー、顔にパンくずがついてるぞ。ただの雨ですよ。やたらパンっぽい雨でしてね。ソースが混ざった逆だね。シャツがソースまみれじゃないか。これはその銃で撃たれて血がドバッと。けどもう治りましたね。というか、その手に握ってるのはドーナツ屋のレシートだろ。おみそれしました、刑事。さすが高い給料を笑ってるだけありますわ。それで何の話を？こちらのウィリアムス巡査の幽霊嫌いをどうすれば克服できるか話していたんだ。おい、幽霊ですか？そうだ、お前も怖いだろ、ルーリー。どうですかね、一度も見たことないし。暴れる幽霊を2人で止めたろうが。いやいや、幽霊は存在しませんって。だから怖がる必要もない、簡単なことっす。なるほどな。大して力になれずすまない。いいってことや。けど幽霊も俺らと同じだって言ったろ。そいつはたわごとに思えんぜ。そうとも、幽霊だって以前は我々と同じく生きていたんだ。取って食われたり乗り移られたり八つ裂きにされたりしない限りはどうってことないですか。そいつは心が休まるね。とにかく話を聞いてやれ。霊たちの文化を感じ、悩みを聞いてやれ。モノホンの恨み節ってやつをな。聖者と同じように接してやり、心の中に目を向けるんだ。そこはちょろいっすよ。お化けはスケスケですもん。幽霊は信じてないんじゃなかったか？こいつの言うことをいちいち真に受けない方がいい。同感です。はあ、まあ助言ありがとな。なんだか役に立ちそうだぜ。お安いご用だ。そしたらドゥーリー、今回の山の資料を読んでこの来訪の理由を確かめるとしよう。もうやめましたよ。ほう、どうやらあのタクシーのうんちゃんを逮捕しないといけなかったようです。だがもう降りてしまったぞ。でさ、シャトルに着いたところだ。逮捕の理由を、あの運転手がチュパキャブラだったから。
なんてこった。とにかくここを出るぞドゥルディ。幸運を祈ってるよ巡査さん。感謝してんざマックイーン、心からよ。あんたもなドゥルディ巡査。ではごきげんよう皆さん。ネズミだかなんだかの問題が解決するよう願っております。さよなら天才バリスタさん。お気をつけて。なんでバリスタ、バリスタ天才かわかんないけどまあね、ここ側にいるからバリスタってわかるだろうけど、天才って持ち上げてくれてありがたい。嵐のように去ってた。けどよ M ちゃん、なんだか運が向いてきたみてえだ。今は最高に気分がいいや。よかった。だったらよかった。へへへ。とにかく感謝すんぜ M ちゃん。私は何もしてないよ。今夜はなんとか取り切れそうかい？おかげさまで次の一手を考えるくらいの心の余裕はできたわ。よかったね。今夜はそろそろお暇すんぜ。今日はね、あと2人来る予定なんだけど、誰が来るかな。じゃあ素敵な夜を過ごしてくれよな。進展があれば知らせてくれ。それと気をつけて。あ、分かってる。ふむ、さてと。そしたら在庫のチェックでも。あら、誰だろう。あ、リオナさんじゃん。リオナさんいらっしゃい。こんばんは。道路の方は大渋滞ね。レオノラ大通りが今工事中だから。それはまずい。きっと地獄の混み具合だろうね。幸い今日は配達がなかったの。それはよかった。店に来てくれて嬉しいよ。そしたら何か飲んでくかい？そうね、喉に一杯をいただくわ。レモンとちょっぴり蜂蜜を入れたお茶をいただけるかしら。喉にいい飲み物は咳止めシロップかな。はい、咳止めシロップ、これをじゃあ出します。お待ちどさま、リオナさん。はてな、これって私が注文したのと違うけど、あら違った？今ね実績で What is this? って出たからね、間違ってんだなーと思ったけど間違ってましたやったっちゃな。これあれ、これじゃなかったっけ？やっちゃいましたね。ごめんね。これかと思ったんだけどな、喉にいいって言ってたから違ったね。ごめんその通りだ。本当に申し訳ない。すぐに作り直そう。いいの、気にしないで。とにかく下げちゃってくれる？そんなにもちろんだ。改めて申し訳ない。待って、飛ばしちゃった。ちなみについさっきまでジョルジ巡査がいたんだ。そうなの？元気そうだった？それがリオナさんのこないだの話がずっと頭に引っかかってるみたいでね。今回の事件はいつもとはだいぶ勝手が違うから、かなり苦労してるようなんだ。そう。渋滞はさておき、調子はどうだい？正直最近考えることが多くて、けど悩みを打ち明けたら打ち明けたで惨めな女に思われそうで、私でよければ話を聞くよ。こう言ってくる男性は信用しない方がいい怪しいね。これからこの会話で始まるやつにこの話をしない方がいい偏見です。恋愛相談とかでね、たまにこういう風に聞いてきて弱みにつけ込んで自分をこう売ってくるというか、すり込んでくるやつがいるからね、気をつけな。あるよな。M ちゃんはそうじゃないけど、M ちゃんはそうじゃないけど、
私でよければ話を聞くよ。何もしないよ。実はそれもまた問題の一部で怖いのよ。この1週間はたくさんの人とおしゃべりした。こんなことここ何年もなかったのよ。そんなに喋ってなかったんだ。それっていいことでは？そうでもないの。それは申し訳なかったね。もちろん悪いことばかりでもない。ただ以前の私には頑固たる人生の目標があったけど、最近はその確信が揺らいでいて。なぜだい？昨日ようやくレイチェルさんから連絡があったの。よかった。朗報かい？でもオペラとアイドルってあまりに畑違いだし、あんまり期待もしてなかったの。けどレイチェルさんは私の力になってくれそうな人の連絡先を教えてくれて、私が声を届けたい客層と直接つながってるわけじゃないんだけど。なるほど。それでもレイチェルさんは絶対に連絡すべきだって言い聞かせてくれて、それが本当に嬉しくて。レイチェルさんは優しいんだね。それでリオナさんの戦略は？それになぜ自分に自信が持てないんだい？こうした助言のおかげで徐々に人脈が広がって、前より顔が売れてきたのは確かだ。へえ、どこかで聞いたような話でしょ。私の不安もわかるんじゃない？多分ね。それでも一応聞かせてくれるかい？その方が誤解がないだろうからね。なんだかそれっていわゆる抜け道に思えるっていうか。ああ、でもレイチェルさんはすごく大切な初心に戻らされる事実を思い出させてくれて。それってなんだい？けどリオナがこの抜け道を 100% うまくいくって本当に心の底から信じてない限り、本当ならうまくいくものもうまくいかないかなってのはあるよね。だってさ、これってただ何度か電話して返事を待ってるだけじゃダメなの。もっといろいろなことをやらないといけないの。で、レイチェルさんのモノマネがうまいよ。ありがとう。それからレイチェルさんは駆け出しの頃の話をしてくれて、いいことも悪いこともあったって。知ってもらうことは始まりでしかなく、そこから先は実力で才能を認めさせるか、それが無理なら叱るべき人たちとの骨を築けるかにかかっていて、それでもなお成功の保証は全くない世界なんだって。確かにね、実力があっても運と人脈がないと広まらないみたいなのはあるかもしれないよね。その話を聞いたらレイチェルさんのことがすごく思えて、ずっと信念を貫いてきた彼女を尊敬したわ。成功できて当然だって思った。その一方でルーカスさんも最初の夜似たようなことを言ってたのかなって。ああ、どこかで聞いた話だと思った。そしたらレイチェルさんの助言に従ってみようと。誰が言うかどんな風に言うかっていうのでね、同じ内容でも心に響く響かないあるよね、リオナさん。どうだろう。やっぱり大変かい？やっと見つけたオーディションの口にサンプル動画を送るたび、ハンデをしたように断られるよりは大変じゃないと思うけど、どういうわけか葛藤を覚えるの。そういえばルーカスさんとはまた連絡を取り合うようになって、その
用なしにっていうか。へえ、何かあったのかい？彼が帰れなくなった。確か昨晩そのことを SNS にアップしてたわ。ああここどこだみたいなやつね。でリオナさん返事返してたよね。そうなのかい？そういえば見たような気が。そうなの？スケジュールの更新中にその投稿を見かけて心配になって連絡してみたの。そしたら秒速で電話してきて、彼すごく声が大きくて、いつものルーカスさんだ。確かに。けどベロベロに酔ってたの。本当かい？最初は認めようとしなかったけど、酔ってるのは明らかだったし。どうやら思案にふけてほっつき歩いてたらケリー公園に迷い込んだみたいで、昨晩は土砂降りだったからよほど考え事に集中してたんだろうね。そこはまあ私にはわからないけど、あの公園行きのバスは今夜の10時以降は走ってなくて、そのことに気づいてないようだったし、それでメッセして教えてあげたの。そしたら彼が電話してきて、近くに他の交通機関はないかって。タクシーを呼んだ方が早くないかい？けどもっと街を知りたいって言い張って。真夜中にかい？別によくない？この店だって夜しか営業してないんだし。ごもっともだ。まだ帰りたくなかったのかもね。それと勘違いでなければルーカスさんはお酒が嫌いだったはずだよ。嫌いなのはパーティーじゃなかった？とにかく昨晩は違ったみたいなの。どうやらチームの仲間と夕食を囲んで、それでルーカスさんは新しい方向性のことを切り出すため自分に葉っぱをかける必要があって。ああ。なるほど。けど物別れに終わったわけか。おそらくね。その気持ちは痛いほどわかるの、リオナさん。でも妥協点を見つけるまで根気よく話し合いを続けるって言ってたわ。それはよかった。よかったのかな。レイチェルさんも駆け出しの頃、チームの仲間と折り合いをつけるのに苦労したって。同じようにルーカスさんも自分のやりたいことをするために必死でチームの賛同を得ないといけない。なんていうか、どうしてそんなに頑張れるの？どういうことだい？だってたとえチャンスをつかむためでも私にはそこまで自分を追い込めないし、もう少しでこう聞きそうになったわ。なんで自分の成功や失敗を他人の気分に左右されないといけないのって。分からなくもないけど、でもね、評価する人とか支援してくれる人とかファンになってくれる人がいてこそのエンターテイナーみたいなところはあるからね。それは見てくれる人、他人ってリオナさん言ってるけど、見てくれる人が判断するっていうところが大きいから左右されちゃうの仕方ないよね。歌を聴けばわかるでしょって。いやー、でも言葉で説明したりするのわかんないのよ。けど自分が本気でそう思ってたなら、これまで何度も断られた時点でとっくに挫折してたはずじゃない？ああ、だからこそ悩ましいんだ。どういうこと？才能が広く認められるのは世間の基準ってやつに合致した時だからさ。わかる気がする。あ、そうだね。なんかほんと言いたいことをゆみちゃんが全部言ってくれたわそうやって標準化された瞬間、アートはアートってなくなってしまうでしょ。あー、深いね。けどそれって結局全てはやっぱり
その時々の他人の気まぐれで決まるってことじゃない？レイチェルさんやルーカスさんはどうやって自分を納得させてるんだろう。確かに気になるね。あの二人は多分そこが人生のゴールだとは思ってないんじゃないかな。どういうこと？きっとそういう人たちのことを自分の運命を決する裁判官のようではなく、単純に乗り越えるか巡回しないといけない山のように感じているのかもしれない。よりどころにするものは互いに違ってもね。確かにね、それだけじゃないもんね。でも山を越えるのも楽じゃない。初めての挑戦ならなおさらでしょ。ああ、葛藤してるね。だからこそ挑戦には意義がある。そうやって自分に向いてるか見極め、必要とあらば誰かに助言や支援を求めるわけさ。なぜなら一人だけの力では全ての困難を乗り越える方法を知るのは難しいし、まずは他人から学ばない限り危険の兆候に安全に気づけるわけでもない。そう言いたいの？なるほどね。それでもリオナさん？あ、ごめんなさい。ちょっと考え込んじゃって。リオナさんはきっと大丈夫だよ。ところでルーカスさんは電話の後どうなったんだい？私が車で拾って家まで送ったわ。そうなんだね。けどリオナさんの家はベルビューだろ？そうよ。でもちょうどまだ市街地でやりかけの仕事が残っていて、それに電話が終わる頃には彼ったら急に大声で歌い始めて、危ないね。ここは私が迎えに行くしかないって思ったの。なるほど。ちなみに君から見てルーカスさんの歌はどうだった？そうね、悪くはないかな。歌っていうかひたすら歌詞をがなってるだけだったけど。迎えに行ったらルーカスさんはびしょ濡れで、それでパーカーを脱いでから乗ってもらって、幸いシャツまでは染みてなかったから、思ったよりはひどくなくて。それでも毛皮は濡れちゃってたし、車のシートにカバーを敷かないとダメだったわ。それはルーカスさんが風邪をひいてないよう願おう。いやー、これ引いてんのかな、大丈夫かな。もう行かなきゃ。わかった。大丈夫かい？私考えることがありすぎて。呆れずに話を聞いてくれてありがとう、エミちゃん。構わないさ。いつでもどうぞ。そしたらおやすみなさい、エミちゃん。またいつでも寄ってくれよ。あと一人誰が来るんだろう。あ、終わっちゃった。待って、今日のストーリー見てないぞ。ストーリーズも撮った動画もちょっと後からうまい具合に入ってると思いますので、ちょっとご覧いただけたらと思います。はい、じゃあリオナさんに正しいドリンクを出したバージョン、これをやっていきます。やっぱ一人来てないよね。誰だったんだろう。はい、じゃあリオナさんにドリンク出すところまで戻ってきました。抹茶で作ったのがダメだったのかな。はい、真夏の夜の夢できました。じゃあこれ提供します。リオナさんのために作った温かな真夏の夜の夢をどうぞ。店ではそう呼んでるんだ。すごく風変わりね。とっても美味しい。甘いけどレモンの酸味とのバランスが抜群で
紅茶のほのかな苦みが全体的な味を引き立てている。ありがとう。どういたしまして。ちなみについさっきまでジョルジ巡査がいたんだ。そうなの？元気そうだった？あ、これは一緒ですね。はい、じゃあ無事正解の飲み物ルートかなで進んでいけました。これでちょっとストーリーズを見ようかな。さっき見れてなかったからね。リオナさん、マイ略歴出てる。グルーバーバイトと歌手。ストーリーズはレイチェル、女の子は誰でも秘密を持ってるのって。ルカス、最高の朝をみんなにお届け。二日酔いでも気分は最高。はあ、写真変わってんじゃんルカス。かわいいね。よいしょ、いいね。バートル、アプリストアのモバゲーを2時間近くチェック中。しっかりパクリゲームの数ときたら、しかしパクリゲームの数ときたら驚いて目ん玉飛び出るぜ。似たようなゲームいっぱいあるのかな。モバゲーって昔なんかさ、ウェブのスマホじゃないガラケーの時に流行ってたゲームあったよね。ゲーム SNS サイトみたいな。懐かしい。リオナさん、今日の配達はお休み。また明日から。ルカス、日本生まれのサチュロスに一番多い名字はなんだ。角田さんだよ。角があるだけに謝らねえし。面白いなぁ。いいね。これでストーリー終わりでイブニングウィスパー見ますか。ちょっとチラ見しますね。観覧車のてっぺんにいて。わー、ラブストーリーっぽいね。じゃあ見てきます。いいね。この若干この本編のストーリーコーヒートークのストーリーに合わせたような短編が出てくるのがウィニングウィスパーのこのストーリーの売りなんですけど、いいですね。ほんといや、いいな。本当にこれぜひゲームやる人は全部読んでほしい。ここからはね一緒だから。最後まで飛ばせないね。あれ、名刺くれた。リオナの連絡先、メールアドレスと電話番号が書いてある。待って、普通にちょっとカットしようと思ってすっ飛ばしたけど何かあったんだね。ここまで一緒だったな。ここからね。今回の受験はいつもとはだいぶ勝手が違うからかなり苦労してるようなんだって言って、ドリンク間違えた時はそうなんだみたいな感じだったけど、ヨーノさんがそう一つ頼まれてくれるって何なんだい。ジョルジさんに私の連絡先を渡しておいてくれない？こないだはオンラインで繋がっただけだし。話っていうか飲み込むのが大変っていうかって言ってる。余計なことを言ったかもしれないし、私はただあの日に起きたことを知ってちょっと心が苦しくなってつい。でもその気持ちはよくわかるよ。けどジョルジさんの仕事を邪魔するつもりはなかったし、だからそう、もし私の助けが必要ならいつでも声をかけてほしいなって。あのことを調べるのも大変だろうし、だったら少しでも力になりたいっていうか。見てて、なるほど、そういう感じなんだね。だってほらジョルジ巡査は人間だから。いや、人間ですね。そうかね。君たちは違うもんね。私たちみたいなアジン種って独自のやり方で情報を教え合えるから、それで言いたいことは伝わったよ。よかった。でももしそのせいで誰かが罪に問われるのも気持ち悪いっていうか。問題ないよ、理解した。でよかった。ただ君はもう十分すぎるほどジョルジ巡査の力になってると思うよ。ごめんなさい、今何か言った？
ちょっとぼんやりしちゃって。ああ、なんでもないんだ。名刺を巡査に渡しておくよ。そうね、ありがとう。どういたしまして。渋滞はさておき、調子はどうだい？あ、正直最近考えることが多くて。けど悩みを打ち明けたら打ち明けたで惨めな女に思われそうだ。じゃあ正しいドリンク出したからリオナさん連絡先くれたんだな。なるほど。じゃあ戻っといてよかったね。私でよければ話を聞くよ。はい、次は次回の動画でお会いしましょう。次11日目だね。もう結構折り返しまで来ましたね。最後までご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。